JR 岡山駅で新幹線を撮影していると、目の前を女性2人組の外国人観光客が通り過ぎます。この後、この2人がまさかの事件を起こします。定刻通りに発車しようとする新幹線を撮影していたら、突然ホームに警報音が鳴り響きます。何事かと辺りを見回すと、向こうの方でさっきの2人組の女性が動揺している様子が見えます。何があったかというと、新幹線に乗り遅れそうになったため、閉まりかけたホームドアに無理に手をかけたことでセンサーが反応し、警報が作動したようです。駅員さんがすぐさま現場へ向かいます。駅員さんが2人に何か言っていますね。結局2人は厳重注意を受けて新幹線にも乗れなかったようです。ルールはちゃんと守ってほしいですね。数分後、安全確認が終わったみたいです。無事に出発の準備完了。ここで気づいたのですが、このトラブルを対応していた駅員さん、全員女性の方でした。大変なお仕事お疲れ様です。何はともあれ、無事に出発できてよかった。皆さんはどう思いましたか？この動画の感想を教えてね。